意味がわかると怖い話、菊の花です。それではどうぞ、初めて書き込みします。私は結婚して2年目、平日は仕事で休みは土日、いつもは洗濯や掃除をまとめて土日にするのですが、今日はなんだか気が進まず。昼寝したりぼーっとしたり、夫もいつまでも起きてこないので、気にせずまったりと過ごしていました。正午くらいに、インターホンが鳴り、モニターを見ると、知らない女の人が、30代から40代の女性です。何かの集金かしら。それとも夫の知り合い？夫は起きてこないので、確かめることもできず、とりあえず私もパジャマのだらしない格好のままだったので、応答せずにいると、階段を降りて帰っていく音が聞こえました。すると3分後、またインターホンが鳴りました。同じ女性でした。気味が悪いのでやはり返事をせずにいると、また帰っていきました。夕方になり、晩ご飯の材料を調達するため外に出ようと玄関のドアを開け、鍵を閉めようとすると、郵便受けに、透明のセロハンにくるまれた、一輪の花が刺さっているのを見つけました。少しぐったりしている花でした。その花が菊の花であり、仏花であることに気がつき、徐々に事の重大さを理解し、怖くなりました。どうして？なんで？とパニックになっているうちに、昼に訪ねてきた女性のことを思い出しました。彼女は誰なのでしょう？そして彼女は、なぜ知っているの？それから一歩も外に出られず、今も一人、恐ろしさで動けずにいます。それでは解説です。夫が家にいるはずなのに、今も一人、恐ろしさで動けずにいますとの説明があります。それは、語り手が夫を殺したからである。夫がいつまでも起きてこない。と最初の方で書かれているのは、すでに夫は死んでいたから、菊の花は仏花。訪ねてきた女性は菊の花を郵便受けに刺していたので、語り手が夫を殺した事実を知っているみたいですね。それに対して語り手は、殺害がバレてしまったのではないかと動揺してはいますが、私から言わせれば、訪ねてきた女性も怖いが、語り手も人を殺していますよね。あなたも十分怖いですよ。それではまた。